型コロナウイルスの予防対策として進められていることの一つが衛生管理の徹底だ。どこにウイルスが潜んでいるかわからないこともあり、手洗いはもちろんのこと、着用した衣類や購入した商品までも清潔に保つことが望ましいと状況と言えるだろう。画像、ウイルスを不活化させた製品の一覧、厚労省もサイトで、アルコール消毒に加え、ドアノブなどの共用部分においては薄めた市販の家庭用塩素系漂白剤で拭くことを呼びかけている。ただ、市販の洗剤やハンドソープにどこまで予防効果があるのか、不安に思うこともあるのではないだろうか。そんな人たちに耳寄りな情報がある。北里大学大村聡記念研究所の研究チームが、市販の洗剤など、エタノールや界面活性剤成分を含み、消毒効果が期待できる製品を新型コロナウイルスに接触させたところ、製品の説明書に従って使えば、ほとんどの製品でウイルスの不活化を確認できたと発表したのだ。研究は、新型コロナウイルスの治療薬の早期探索などを目的とした、COVID-19 対策北里プロジェクトの一環として行われたもの。研究結果の公開とサンプルの提供に同意を得た、国内複数企業の洗剤やハンドソープなど、計22製品を調査した。実験ではまず、国立感染症研究所から提供された新型コロナウイルスをもとに、ウイルスの液体をごく微量の3マイクロリットル用意。そこに、説明書通りに薄めた製品の液体27マイクロリットルを混ぜ、常温で一定時間放置して接触させる。放置時間は手指の洗浄用などの製品で1分、衣類の洗濯用などの製品で10分とした。その後、混ざった液体を6日間培養して、ウイルスの中心を構成する RNA、リボ核酸の数に増加が見られない場合は、不活化の効果があるとした。製品ごとにこの検証をしたところ、調査対象となった22製品のうち21製品で、ウイルスの不活化が確認できたという。